皆さんこんにちは、432ヘルスチャンネルのレイジです。いやあのね、なんやかんやロスない、なんやかんや藤井風ロスあるよな。やっぱアジアツアーあるけど直接行ける人なんて本当に限られてるし、まあちょっと見れんけど残念やなって思うんですけど、あるよね。ってことでさ、もう今度さ、あのちょっと韓国行くよ。韓国でね、今日もちょっとねパスポート取ってきた、証明写真撮ってきた。証明写真撮ってきて、あのパスポート申請してきた。ちょっと行ってみようかなと思って。もちろんね、韓国のチケットはないんだけど、まあまあまあ、ちょっと雰囲気見てみたいなっていうので、韓国行ってみようと思います。もう韓国の航空券のチケットも取れたし、韓国にも友達がいるので、ちょっと友達とお遊びがてら行くのもありかなと思って。韓国行ってきます。ラートもですね、全会場行かせてもらったんですけれどもですね、今回は海外出張版ということで、すごく、楽しみにしてます。まあ韓国ぐらいあれじゃん、福岡とそんな変わらんけ、福岡行くようなもんですよ。まあ韓国語喋れんけど、まあ英語ができればなんとかなるかなということで、はい、ちょっと行ってみます。本当に現地で風さんについて、調査するのも面白いかなと思って、ちょっと今いろいろ考えてるんですけど、何すればいいか、なんかね、面白そうなあれあれば、ぜひコメント欄に書いていただければなと思います。ほんでね、まあ、前回のラートは全部行ったわけなんだけど、さすがにアジアツアーはね、全部、行ってみるっていうのは難しいかもしれないけど、まあ行けるとこもあるかもしれないんですけど、まあ行けるやるだけ行ってみようかなっていう気持ちではありますので、まあ皆さん、いい感じで適当に応援してもらえればいいかなと思います。もしさ、現地に私は友達いますって言ったら、ちょっと紹介してもらってさ、紹介してください。お願いします。一人で行くのと、誰かと行くので、動画の質っていうのがガラッと変わってきますので、ぜひ、お待ちしております。ラボールアリーナツアーでは、全部ほとんど寝カフェで泊まってたんですけど、韓国調べてみたら、泊まるのはなしみたいな感じなので、まあちょっと難しいかなと思いますけど、まあそれでもめちゃくちゃ安く済ませたいなっていうことで、まあ外国に行くんだけど、まあ、バカンス気分でいられないというね、スリルもありますね。まあなのでね、藤井風ファンの皆さんもね、まあ現地の様子をね、どうなのか、実際動画に出して、共有とかできればいいのかなと思ってます。ということでね、まあアジアツアー、まあ日本とは多分雰囲気が違うからどうなのかなとか、まあ自分も見てみたいのもあるし、まあもうなんか、公演自体も撮影 OK なんじゃないかなっていう気もしますし、まあ、じゃあ何回も言ったけど、なんか知り合いおるとか、こういうのが面白そうとかいうのあれば、言ってもらえたらなと思います。まあ、いろんなところのチケットが取れ、航空券が取れればいいなと思っておりますので、続報をお待ちください。432藤井風尾行ツアーが、これから始まってまいりますので、皆様お楽しみに。ということで、ご視聴いただきありがとうございました。バイバイ。